城西国際大学4年生の若林です。この作品は陸上をテーマにしてまして、でそのライバル間の物語ですね。陸上をテーマにしたライバル同士の物語です。で、見どころは陸上競技場での撮影と、撮り方としてはそれが見どころです。で、テーマとして内容としてはやっぱその2人の友情関係、ライバル関係が見どころになるかなと思ってます。で、撮影をしていて大変だったところは、スタッフ割の時にちょっとこちらの方が人数が少なくて、その分1人にかかる負担が大きくて、スタッフは大変だったんじゃないかな、僕はそんなことないんですけど、スタッフは大変だったんじゃないかなと思います。で、あと撮影中でも雨とか台風とかでスケジュールが動いたりしたので、その調整とかもいろいろ大変でした。これは普通の仕事でもそうだと思うんですけど、映像作りの仕事は特に人と人との信頼関係が大事になるんじゃないかなと思いました。腕は良くてもこいつに仕事頼みたくないみたいな人は多分みんな いると思うんで、そういう人にならないように気をつけないといけないかなと思います。実際に見に来ていただける方、僕のテーマとか狙いはあるんですけど、そんなことは関係ないので、その皆さんが感じたように映画を受け取ってくれたらいいなと思います。